ちは、こんばんは。そう、ちょっと今日は前髪を分けてみました。そう、いつもはこうやってるけど、がっつりちょっと分けてみた。そう、なんかリンリンリンカの家に12周年公演と13年の1日目のコンサートの時についに似てるってリンリンリンカのお母さんにも、リンリンリンカのなんかリンリンリンカにも言われたんですよ。そうだからちょっと今日はTWICEのツイっていう方にちょっと似せてみたんですけど、そう、前髪だけね。でリンリンリンカに見せたら見たらめっちゃわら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 ってきて、そう、あ、じゃあ一個ずつ話していこうね。さで、12周年の特別記念公演の時に最初にマリアをやらせていただいたんですよ。そうで、なんかずっと練習してて、なんだっけ、棒使うんですよ。そのマイクスタンドじゃなくて、マイクスタンドの先っぽの棒だけみたいな。そう、それをマリアさんとイグナちゃんと私で3人でマンムラチルドレンでやらせていただいたんですけど、そうまさかね、自分がマリアすると思ってなくて、でなんか一つ一つユニットがあって、グローリーデイズとかで、私何するんだろうなと思ってストーリー見たら、今マリアって書いてて、そうしかもみかんちゃんポジをやらせていただいて、すぐにみかんちゃんに LINE したら、その当日にマリア頑張ってねって連絡来て、でハプニングがすごくあって、まずこうマリアーってところで、私袖が長いんですよ、衣装で。だからその袖がこう髪飾りに引っかかっちゃって、こうなったんですよ。であともう一つハプニングは、棒のとこがもう先っちょ取れそうになっちゃって、なんかグッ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 ってやったらちゃんと止めれるんですけど、なんかどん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 長くなっていって、棒が、そう、ちゃんとなんか止められてなくて、やばいどうしようと思って、そう、やばいやばいってやって、めっちゃ焦りました。それがマリアで、めっちゃアップリング的な。そう、なんか棒が緩んでて、もう いかにも取れそうになっちゃって、でマリアさんもそうなってたらしくて、そうで、あとチャイムはラブソングをやらせていただいて、チャイムは村重さんの衣装を着させていただいて、そう、一番覚えるのが難しかった、一番ではないけど2番目か3番目ぐらいには入ってたチャイム、フリー V もなんかもう何してるか分かんなくて、そうで、どうしたらいいんだって思って、渋井ちゃん、みやちゃんと頑張りました。プロフィールにハンちゃん追加してありがとうございます、嬉しい。そうで、さえちゃんとね、ペアで、マリアからは2曲着替えだったから、まあなんとかって感じです。あれ鉄なの衣装かな、あれ、そう、可愛かった、めっちゃチェックでね、 AKB みたいでめっちゃ可愛かった。そう、次なんだっけ、 Dear My Teacher か。そう、学生のメンバーでくるみさん、6期生とくるみさんといぶきさんとひじりさんで、そうやらせていただいて、
そうでもフルで今回やらせていただきました。今回期待者で誰、でもマリアとあと昨日のコンサートのあのオープニングの衣装キラキラの、そうディアマイティーチャー、まいちゃんは入れなかった、あ、そうなんです、土曜日急遽行けるようになった2時で昼夜撮って、ありがとうございます、嬉しい。そうソロパートが一人一人歌割りがあったからあのフルになったんですよ。そう私はねカレンレンと一緒の歌割りで、であと次ねランナーなんですけど、そのランナーのが下の散歩時だったんですけど、そのランナーの動画を見てたら待って下野さんだよな、うんってたどってたら急になんか真ん中来てえみたいな、でやばいどこでって思ったら、しかも感想のむずいところで待ってやばいどうしようってなって、そのななかちゃんとかみんなで一緒にやって、そうなんかあずっとエミリーさんの隣か、うんあーみたいな、あーって感じになっちゃって、そうまさか一瞬だったんですけど真ん中でやらせていただきました。そう振り V 見てて下野さんがどんどん真ん中に行って、そうそう今あの順番にねコンサートの衣装を載せていこうと思います。マリア目の前で見てたから嬉しかった、ありがとうございます。お懐かしく、あそっかマリアさんお披露目でやってたもんね。全く何が上 100% 完成したから膝を痛める、ありがとうございます、見ます。で、あとはニューシップとかロキシでやらせていただいたんですけど、でも昨日のコンサートよりかは一昨日の方が一昨日の方が覚えるのが多くて7曲8曲ぐらいは覚えたんですけど、大変だったんですけど、そうユイナの骨骨ワルツとかね、そうユイナの鎖骨みたいなめっちゃ可愛かった。コンサートめっちゃ楽しかった、よかった、ありがとうございます。マリア一番高いと思ったらいくのちゃんの話なの、え、そう同じぐらい今いくのちゃんと、そう骨骨はひなたんがいぶきさんのって言ってた、そうなんかその前はゆいなと秋吉さんで骨骨って書いてて、でえゆいなと秋吉さんで骨骨するんだと思ったらすいません変更ですって出てゆいなとひなたんになって、そうびっくりして、そうで秋吉さんはその次かななんかソロのあるからって言って、そうでもその帰る前はゆいなと秋吉さんが2人で骨骨って書いてて、そうびっくりしました。
何で歌詞覚える、確かに歌詞覚えるのむずそう。挙動反応、あり、会いました。なんか5期生さんと楽屋が一緒で、そう、こんにちはとは言いました。生きがいの衣装チェック柄で、え、そう、あれみんな、みんな一緒で、そう、髪飾りだけ違うんですよ。そう、明さんとだった、一瞬。メイクスタンド逆さまにするのも、でもなんかマイクに落ちないようにセロハンテープみたいに貼られてたから頑張ります。でもこうやって歌うのがめっちゃむずくて、あ、そしてんでアンコールで今が一番をやらせていただいて、6期生で、で、あれはなっちゃんのポジかなでした。なっちゃんのポジで踊りました。あ、ロープの友情もなっちゃんの位置だったんですよ。そう、6期生でロープの友情やらせていただいて、ロープの友情は松岡って書いてて、あ、なっちゃんの位置だと思って、振り笛もなっちゃん見てやりました。まいちゃんはやりたかったユニットまさかだね。確かにそういうね、年齢もあるよね、いろいろ。でもあの転がる石になれめっちゃかっこよかった。マリア決まってたけど、あんちゃんかっこいい曲のが苦手、わかんない、でもかっこいい曲が好き。そう、ロープの友情で、あのペアがちょうどユイナとココッペとなったから、ちょっと笑いそうになっちゃったけどこらえた。あんちゃんバケツおかぶれお気に入りだって、自分の専用のバケツをしてくれ、しかんなに泣いて、そう、でも笑わないようにした。そう、そう、ロープの友情の衣装もめっちゃ可愛くて、なんか迷彩だっけあれの衣装で、そうで、アンコールの後になんか あのゆいなが時間でバイバイって、ゆいながもうすぐ時間だけどって裏でマネージャーさんからってやられてて、で、あ、ゆいなもうちょっとなんだと思って、その次に HKT ファミリーだったから、お、 HKT ファミリーでも、あのそ の, あのなんだっけ、12周年の公演する前にリンリンカの家に泊まってたんですよ、お泊まり。そしたらなんかあるだろうねとは話してたんですよ。でも昇格はないんじゃないみたいなをリンリンカと2人で話してて、でまあ巡りズムして寝たわけですよ、リンリンカと。でそしたらなんかあのヨッピーさんが、まあいいや、マネージャーさんがそうアキさんに手紙渡して、であのリニーニンカとその時隣だったんですよ、立ち位置が。だからリニーニンカと来た来た来た、はい来ましたみたいに言ってて、でちょっと手つないでこうって言って、ユイナとリニーニンカと3人で手つないでたんですよ。そうそう、あのメグリズムしたら目が腫れないんですよ。そうだからメグリズムして寝てたんですよ、寝てたら結構起きて、起きれたんですよ、すっきり。
で倫理認可で手つないでたら、あの昇格発表ですって言われて、で生野ちゃんはまあわかるなって、で自分でもなんかないだろうなとは思ってたんですよ。そうそう、ないだろうなとは思ってたんですけど、そう、そしたらあの普通さ名前順で呼ばれるじゃん、だから生野里奈って呼ばれて、あないだろうなって思って、大振り先って言われたから、あもうないなって、で倫理認可ももうないと思ってて、そうそう、でゆいなもあの私の前だから、ゆいなの名前順が、で私の隣が倫理認可で、ちょうどゆいな私倫理認可っていう名前順だったから、そうもう3人でないねこれはみたいな言ってて、そうでもうなんかほとんどみんな昇格してて、でなんか花さんのなんか言葉でめっちゃなんか涙出てきちゃって、そうで舞さんとかクリナさんとかマリアさんとかがそういろいろ言ってくださって、そうでもそのまた12周年の特別公演終わりも倫理認可の家にお泊まりしてて、そうで2人でまた頑張ろうって話してて、そう裏でクリナさんがあの裏あの劇場でもクリナさんからあの大丈夫大丈夫ってハグしてくださって、そうで裏でもマリアさんとクリナさんとがあの絶対ハンちゃんは警報入ってほしいからって言ってくださって、そうそうだからゆいな、りんりんか、私、藤子こ、ひなたの5人が残ったんですよ。そうだから5人でなんていうの、研究生でアピールして頑張ろうって言ってて、そうそうだからこれから藤子ことひなたんとゆいなとりんりん認可で頑張ろうって言ってました。そうでも3月も4月も5月も春のコンサートがあるから、そうその時に5人で一緒に昇格しようって話してた。あとうららちゃんもねいるから、うららちゃんが復帰したら6人で、そううららちゃん早く戻ってきてほしいです。そうアイチーさんもなんかめっちゃあのいろいろね、私もこうだったからこうこうこうでこうこうこうだよって言ってくださって、そしたら横でさえちゃんが何愛知ってるのにそんなって言って、そんな生きらなくてもいいのにって先輩ぶんなよみたいなさえちゃんが言っててそうあじゃあ続きどうぞって言ってさえちゃんが、そうそうだからゆいなもね早く鬼没ぼねって言って、そうでもリチャキも来たんですよ、あのアンコールの時に来てくれて、そうでも
リチャキがあの全員揃うってことはあなんとなく昇格はあるかなとは話してたけど、まあないかみたいなリンリンリンカと話してて、そうでも一昨日の夜はめっちゃもう2人でめっちゃネガティブになってたけど、まあ明日もあるから切り替えて頑張ろうって話してて、そうだから、そうユイナもルーも踊れてて、そうでもそのメイクするときにユイナとリニーニンカとココペと私で4人で一緒にやってたから、その昇格発表した次の日なんかどう接すればいいか分かんなくて、そうでもあの2人リニーニンカと2人で2人でココペにおめでとうには言いに行ったけど、そっからめっちゃなんかなんて言うんだろう、なんかココペも気まずそうにしてて、そうで私たちの方を見てるけどそのなんか近づけないみたいな、ココペもそうでなんかもう3人ともなんかすごい気まずそうにしてて、でもそのメイクしてる時にお菓子一緒に食べたりとかして、ゆいながハイチュウ持ってきてくれたんですよ、ゆいながハイチュウ持ってきてくれてたから、そうだからココッペとリニリンが4人で分けたりして、そうでもココッペが昇格したのはめっちゃ嬉しかったけど、そうユイナがねもういっぱいのハイチュウを持ってきてくれてたから、まあ残り4個残ってたから1個ずつ食べようって言ってそれを楽しみにメイクしてたら、ユイナがもう4個とも知らずに食べてて、そうもう本当にあれがそれが一番面白かったんですよ。でハイチュウの後ろになんか何吉とか中吉とか書いてるんですよ、だからそれで遊ぶ、なんかそれで話すきっかけになったりもしました。そうで、あリコピさんも見に来てくださってて、その周年の時にでリコピさんから LINE めっちゃ長文で LINE 来てくだ来て、そうハンちゃんはこうこうこうでこうだからみたいなのもめっちゃこんぐらい来て、そう本当に嬉しかった。でなっちゃんもハンちゃん大丈夫って LINE してくださりました。そうリコピさんが本当にめっちゃ LINE してくださって、そうなんか6期生みんな昇格だったらみんなで喜べたけどね、そう6期生全員昇格ってみんなの名前呼ばれてたらあれだったけど、でも7期生も来るから、そう昨日の夜ぐらい夜からもう募集がかかってて、だからもうあれ何の話、あ7期生の話か、もう何の話しよう、そう7期生も入ってくるから心配もあるけど、まあそれまでにはその3月までにはちょっと一生懸命
マネージャーさんたちを見返すぐらい5人で頑張ろうと思うので、そうでも本当に7期生が入りますっていうのは前からあの知らされてたんですよ。そうだから知らされた瞬間みんながみたいな顔で、もうほんとみんなお疲れの練習してたり、そうみんなおっつーとかいろんなパターン作ってて、お疲れの練習とかおはようのゆいなとかもあおっつーとか言って、絶対ゆいなだったらあっていうのにちょっとふざけてあおっつーとか言って、そうゆいな面白かったですね。そうゆいなイケメンでした。だから11、12、12、3ヶ月はちょっとそういう昇格できるようにちょっと一生懸命ね、今まで以上に頑張ろうと思うので、皆さんぜひ応援してくださると嬉しいです。言うのに敬語とか確かにね、今回は小6だから次で中1の子からだから、そうゆいなは最年少も確定だよね。ねだからゆいなが小6、え今小6だから同い年になるのか、そっか、そういうちっちゃい子が入ってきた。そう、大分の子が来んのかな。気合い入れてがもそうなんですよ。そうなんかあのね、寝ようと思った時に昨日一昨日か、そうなんかツイッターとかツイッターじゃ X か X 見てたら、そう皆さんがねいろいろ言ってくださってて、でもちょっとあの私はなんだろう必要とされてないのかなとか思ってたりしてたんですけど、そう X とか皆さんのね言ってくださること見てたら、そうそれで寝れたんですよ。この前メグリズムとその皆さんのあれで、そうメグリズムと皆さんの言葉かけたらもう寝れるなので、そう本当に嬉しかったです。
そう、あの差し入れが、あの差し入れがね、あの31のアイスが葵さんとリコップさんからいっぱい箱いっぱいに詰まってて、あとも、なんだっけ、もみじまんじゅうじゃなくて、なんだっけ、あのたい焼きの中にさ、あのご飯とか入ってるやつ、あのハムエッグとかさ、なんだっけあれ、わかるかな、たい焼きみたいな形のさやつにハムエッグとかさ、なんかゴロゴロとか言って、なんだっけ、まむっちゃまんじゅう、むっちゃまんじゅうもありました、差し入れで。頑張ろうと思って前向きに向いて、これからも応援してありがとうございます。そう、ちょっとネガティブだったらね、暗くなっちゃうから顔が、だからちょっとポジティブにいこうと思います。お手紙も書いておくありがとうございます。そう、でも本当に先輩方が優しくて、花さんとかも連絡くださって、クリナさんがもう一番昇格発表があった時にはずっと寄り添ってくださって、で昇格発表終わって次の日も大丈夫元気って言ってくださって、舞さんも、でリコピさんがね、あのハグしてくださったら、マネージャーさんがこうやって横目で羨ましそうに見てて、そうあの6期生の、 あの女性のマネージャーさんなんですけど、そうリコピさんが大丈夫大丈夫ってハグしてくださったら、横目でこうやってで、そう気まずかったんかなんか分かんないけど、なんて呼ばれて、でも伊原さんはちょっとあれだな、会社みたいになっちゃう。そうだからもう本当にもう公園からもメイクもね、ちょっと前髪もね今悩み中なんですよ。なんかあのこうするか、普通に今まで通りするか、前髪でここをこう分けるか、そうどれがいいか今迷い中で、そしたら印象変えるかなとか思ってて、そうでなんか前髪上げるのもいいなとか思ってて、そうどれがいいんだろう、7期生には、でも同い年の子とか入ってきたらさ、めっちゃ話しやすいじゃん。でもハンさんちょっと強くない、なんかおもろくない、なんだろう、置いた面も増えた、確かに置いた面もあって、置いた面もあって、クリナさん家でタコパ、たくさんはんちゃんに会いに行くのありがとうございます。そうちょっと配信で泣きそうだったけど、ちょっと泣いたらもうポジティブなくなっちゃうからやめた。そうもうないあの劇場の時に手と足とのこことここがめっちゃなんかしびれてて、めっちゃってなってて、
もう目もなんかちょっとぼやけてて吐きようかと思ったけど、最後まで。え、待って、あれ。でもなんかオーディションのさ、なんかコメディとかさ、ロキセンみたいなあったらさ、それも気になるよね。まあ、あるかわかんないけど、ありそう。ハンちゃんって意外と、でもハンちゃんって呼ばれたらさ、ちょっと仲いいみたいになってさ、よくない？だからさ、ロキセンいち早くちょっと仲良く、人見知りちょっと捨てようと思います。そう、前髪分けたらちょっと大人っぽくなるかなと思って、でも分けるとしたらこっちがいいかなって思ってるかも。そう、最近ね、眉毛めっちゃ綺麗なんだよね。ほら、ガチャガチャリング配るし、確かにそれはいい。でもマイさんがね、最近ガチャガチャハマってるって聞いてめっちゃってなりました。リンリンリンが手光る、そう、あんちゃん行こうって言ってくださってって結果同期なんで言ってくれて、そう、二人で花道行って手振りました。私ももう手と足がしびれてて、もう記憶ないもん、本当に。で、舞さんが水汲んでくださって、ちょっと冷たいけどって渡してくださって、そしたら隣で秋吉さんがあのかば焼きさんあるじゃないですか、かば焼きさんだっけ、このお菓子、お菓子を、駄菓子がねあったから、それを無言で渡してくださって、めっちゃ面白く、それで私はそれ持ってお見送り行こうとしてたもん。かば焼きさんだっけ、それを無言で渡して、かば焼きさん太郎ね、それを秋吉さんが無言で私に渡してくださって、そう、もう終わるのか、すごいな。花さんドリンク、花さんドリンク美味しいよね。ココッペのね、前一口もらったんですよ。半茶化さん、どうだろう。生きがいめっちゃ、そうなんですよ。生きがい。私感想好きなんですよ。なんだっけ、あんなただただ一人ずっと考えても何も思い出ない。衣装めっちゃ可愛いんです、ハンナさん。確かにハンナさんいいかもね。私ね、犬初めて触ったんですよ昨日。本当にこれガチめなやつ。犬とか猫ずっと怖くて触れなかったんですけど、今回初めて動物を触ったんですよ、犬とか猫とか。それがリノさんのワンちゃんで、そう、なんか触ろうとしたけどちょっとこうなっちゃったんですけど、リノさんの犬をマネージャーさんが持ってたんですよ。で、怖いって言ったら、腰触りなってマネージャーさんから言ってくださって、初めて犬を触りました。めっちゃ可愛かった。でも藤子の小太郎はずっと触れなくて、そう、でも初めて犬触った。猫も初めて触った。猫は触ったことないけど、今度小太郎触ってみようかなって思ってる。そう、なんかすごい警戒されてて、私見たらすぐ吠えてくるんですよ。
ちゃんをお見かけするために美人になってると思う。ありがとうございます。そう、キヨシさん優しかったです。そう、駄菓子をね。劇場でデベ、そう、なんかね、前回るデベソを見たんですよ。上がって回るデベソで、上がるのかなと思って、でも思ったよりめっちゃ広くて、デベソが、デベソに結構行かせていただきました。2曲ぐらい。そう、お見送りはね、昨日時間的に行けなくて、裏でフルーツ食べてて、そう、写真撮ったりしてました。そう、お見送り行きたくてちょっと覗いたけど見えなくて。そう、マロンちゃんをね触りました、初めて。そう、最近リノさんとめっちゃお話しすることが多くて、コンサートとかあったらもう喋ります。アレルギーはね全くないんですよ。そう、コタロはねすごいね、私に構えてくんの、こうやって。そう、すぐ飛び乗ろうとしてくるからすごい怖いの、ずっと見てくんのね。はい、家で動物飼ったこと、飼ったことないですね。最近前髪良かったら交換。確かに。でも最近ね、リニーニンカに前髪してもらってて、そう、分けるのとどっちがいいかなってずっと話してるんですけど、でリニーニンカに今日分けてみたって言ったら、可愛いって。そう、デベソあってもいいと思う、ね、お寿司はねすごい食べまして、エミリーさんから緊急生は卵から食べてくださいって言って、めっちゃふざけて言ってくださって、言ってきて、そうで、私がマグロ取ろうとしたら、マグロ取ろうと思ってマグロ見てたら、こうやってエミリーさんからここら辺でずっとってされて、すごい面白かった。まあ、マグロから食べたんですけど、エミリーさん面白いです。最近すごい目が合うんですけど、ちょっとお互いちょっとなっちゃう。クエナさんがあんちゃんを見送りで見かけて、あ、そう、なんかもうクリナさんが私のママを分かってくださってて、そう、だからあのクリナさんがお見送り終わった後、あんちゃんのママ見たよって言ってくださって、本当にクリナさんは優しい。そう、ストーリーにもね上げてくださってたらしくて、それでもなんかあの一昨日の昇格発表後で、リニーニンカとずっと手つないでたんですけど、写真撮影とかあって、で手つないで、でずっと泣いてたら、さえちゃん、あいちさん、エミリーさんが私と2人の周りに駆けつけてくださって、本当にびっくりして、でエミリーさんがめっちゃ大丈夫大丈夫って励ましてくださって、そう、本当に嬉しかった。MC もおもろい、おもろいやんって愛知さんが言ってください。そう、本当におもろいよね。そう、昨日足をつかむ、確かにずっと立ってるもんね。そう、ママが一般で当たってたんですよ昨日。
そう、でも2階の端っこだったから私は見つけられなくて、研究生卵でもいや、なんか誰かの貝とか食べてたしさなんかわかんないけどさ、誰だっけ、誰かね、アナゴ食べてたんだよね。アナゴとかカニとかさ、普通にガッツリ食べててさ、研究生本当に面白かった。リンリンリンカと一緒に醤油を食べてたんですけど、そうリンリンリンカが貝取ってくれないって言って、で貝取って、あ貝取ってくれない、はい、あ私はサーモン食べたかったんですけど、サーモンがなくて、そうサーモンがなかったんですよ。だからマグロとかネギトロとかだし巻きとか食べました。そう結局ねサーモンがいいんですよ。昇格後はねずっとニンニンニンカと手つないで一緒にアイス食べたり一緒に行動してました。ゆいなも藤子もひなたも、ママはヒーローでした。ヒーローちゃん当たってですね。リノさんのねモノマネできるんです。間違えるのさ。そうでリノさんが写真撮ってってくださって、私がねリノさんのね待ち上がれの待ち上がれだっけの写真を撮ったんですよ。そう初めてだっけ、初めてじゃないかも。ユエルさんとかの写真も撮ったことあるんですけど、リノさんのね今回カメラマンをさせていただいたんですよ。いやサーモンはねあのそのお皿のメニューに入ってなくて、カニは食うのやらない、そうカニさすいませんカニが好きなもんでって言ってクリナさんがずっと食べてた。わさびはねなかった。そう皆さんねカメコも撮ってくださりありがとうございます。モニター映ってたの昔の写真みんな怖い。そうあの私とひなたんとイクノちゃんとそのカルテと4人はその12歳の写真が今だから0歳の写真を用意させていただいて、そうあの0歳の写真を4人は用意してくださいって言われて、えサーモンがないんだったら高級寿司なんだやば、だって、マグロめっちゃ美味しかったもん。さっき配信でハンちゃんとユイの同じタイミングで同じ話、えすごそうなんかね私の携帯のフォトにさ知らんうちにさなんかユイの動画あったんやけどさ何事って思った。今ユイの配信してんのかな、本当にびっくりしたもん。なんか急にさあ動画ある再生したらゆいなが急にさって出てきてさそうめっちゃ面白かった。そう中トロあったんですけどもうすぐなくなっちゃって、
谷がある時点で、あ、そっか、あ、今終わったんだ。お寿司美味しかった。今日はママが大量に豚汁をね作ってくれて、それで今日は早くお風呂入って、目撃者もね今度6ヶ月ぐらいぶりにあるから、それもちょっと復習しないといけなくて、もう全部飛んじゃってて、それもちょっとコンサート終わったから思い出さないといけない。そう、でも研究生は後でと思って、ゆいなとね、ゆいなとりんりん人かと私で種類分けてて、そしたらクイナさんが食べな食べな、いいよいいよって言って、研究生とか関係なしに食べなって言ってくださったから、マグロとか食べれたんですよ。そう、本当にクイナさんは神女神というか優しい先輩。そう、目撃者ね12月6に出演させていただきます。そうだよね、エミリーさんもねめっちゃ優しいんですよ本当に。みんな優しい。だって昇格の時、発表の時さ、ずっとこっち見てくれてたもん。そう、クリナさんずっとカニ食べてた。今度コンサートで、コンサートいや公園でカメラ席あったんで、あっちでハンちゃん撮りたい、ぜひ撮ってください、皆さんも。あと1ヶ月のおしゃべり会も、そうおしゃべり会もあるから楽しみ。そう、舞さんとも初めて公演に出るので、3月に大分ご出、あ、そうそう、なんかまだクリナさんと大分のお仕事したことないから、一緒にやりたいなって思って、そのためにちょっと3月頑張ります。皆さん私も昇格できるように、あと今回昇格したロッキーに早くもう追いつけるように頑張るので、皆さんぜひ応援お願いします。そう、あ、でも一回ねあった動画だったんですけどね、置いたの感謝祭みたいな、一回だけで、これ可愛くない？昨日ねファーストラビットでねやらせていただいたやつの、なんか白に似てるふわふわ、そう、もうすぐ追い越すからねって、そう昨日袴はね着れたんですよね、すぐ追い越しちゃうからねって感じです。そう、ツーバートすごい楽しい、え、そうめっちゃ楽しかった、あのなんだっけ、駅伝めっちゃ楽しかった、そうでね、一番嬉しかったのが、あのなんだっけ、なんと袴が松岡花さんのでした。本当に嬉しかった。
あの指原さんの卒業公演コンサート公演の時に着てた、花さんが着てたやつを着させて、じゃあそうそうランキング見ます。13位アスカさんありがとうございます。12位クロちゃんありがとうございます。11位アキラさんありがとうございます。10位コテッチャンありがとうございます。9位ヤスありがとうございます。8位コアッチさんありがとうございます。7位ランニングもありがとうございます。6位チカサさんありがとうございます。5位トゥエールありがとうございます。4位ハヤッターさんありがとうございます。3位ブラタダイちゃんありがとうございます。2位ロンチさんありがとうございます。そして1位はハンチカちゃんヨシヒロヨシヒロさんです。ありがとうございます。ありがとうございます。すいません、あのアイテム読めなくて、皆さん本当にありがとうございます。ちょっとすいません、クマとかね投げてくださったのに読めなくて、すいません。今日この頃さん星ありがとうございます。さんちゃかスウェイさんと向井さんだるまありがとうございます。さんちゃかコアチさんファイトありがとうございます。さんちゃかソラさんバラありがとうございます。さんちゃかローリーボーイさんとランニングマンレモスターありがとうございます。さんちゃかポンさん天使ありがとうございます。さんちゃかコアチさんかわいいありがとうございます。さんちゃかレモンさん星ありがとうございます。さんちゃかコアチさんとトモハンさんとコアチさんアキラさんハタありがとうございます。さんちゃかでは今日はありがとうございました。じゃあ皆さん一緒に頑張りましょう。ありがとうございました。あざす。バイバーイ。配信ありがとうございました。バイバーイ。